食堂です。本日の動画は告知の動画になりますというところでですね、告知というか今後僕が出場するレースを一応皆さんと一緒に共有しておこうかなと思いまして、動画にします。なんて言うんだろう、応援してくださる皆さんが、見てくださってると思うので、まあ、次僕が何出るんだよっていうのはやっぱりこうお知らせしておくべきかなと思いますので、いくつか今んとこ決まってるものをちょっとお話ししておこうかなと思うんですけども、まあとりあえず今エントリーしてるのが2月、今2月の中旬なんですけど2月の末に1回と、あとは3月の末に1回と、で確か4月にもう1回マラソンがあります。でハーフマラソンが3月に1回あります。でトラックレースが今決まってるのがあと2回あります。はい。でそれぞれ言っていくんですけど、まあ、2月末、まあ、一番大きな僕が一つ大きく目標にしている大会が大阪マラソンというものがありまして、まあ、それが2月の27日にございます。いやここに関してはもう今んとこ目標高くやってるわけなんですけど、まあ、そこに一つこう狙いに行くような形でやりたいなと思っております。まあ、目標は自己ベストってところですね。豊富じゃない、別大が非常によく走れたっていうのと、結構難易度的にも高いレースだったなというところで、2時間20分58秒というところだったんで、まあおそらく20分切りっていうのはできるんじゃないかなというところで、目標を自己ベスト、最高目標を2時間16分台というところで一つ、やっております。でもうあと2週間3週間なんですけど、ほとんどもうやることは変わらず、別大の疲労を抜きながら大阪に体力を回復させて合わせに行くというような感じでやっております。はい。でこれが1個ですね。で僕の中ではとりあえずマラソンで記録を狙うっていうのはそこで終わりにしようかなと思ってて、あとの2レース一応徳島マラソン、3月末にある徳島マラソンと、4月の中旬にある長野マラソンですね、こちら2つを今んとこ予定してます。まあ、どっちも多分開催されるだろうなと思って今準備はしてるんですけど、まあ、基本的にはやっぱり大阪でこう自己ベストが出れば、あとの 2レースに関してはまあどっちかというとこうマラソンの楽しさを味わいたいなと思ってます。マラソンって本当にね、僕の動画見てくださってる方だったらね分かるかなとは思うんですけども、めちゃくちゃ楽しい、その旅みたいな、旅行みたいな感じで僕はマラソンか思ってて、まあ、徳島に関しても四国ですよね、徳島って、はい。まあ、四国に、遊びに行くような感覚で、マラソン走ると、まあ、長野の方も、非常に楽しみな感じで旅行、楽しみがてら旅行がてらって行こうかなと思ってます。まあ、旅行がてらって言っても、全力で走るは全力で走ろうかなとは思ってます。はい。まあ、自己ベストワンチャン出たら嬉しいなぐらいの感覚ですね。ただそんなにこう気負いせずに走りたいなというような感じですね。はい。その全校泊の、観光なんかもちょっとね頑張って楽しみたいなと思っております。はい。これがマラソンレースですね。2月末に本命大阪マラソン、なんか大阪マラソンコース結構曲がり角多いみたいで走りづらいっぽいですね。まあ、その辺があるんですけど、まあ、とりあえず本命レース大阪で、3月に徳島マラソン、はい、で4月に長野マラソンと、あと毎月1本ずつレースを走っていくような感じですね。どのレースもすごい楽しみです。はい。で次ハーフマラソンがですね、3月の20日にあります、久喜マラソンというものに出場しようかなと思ってます。まあ、僕今ね埼玉県の久喜市ってところに住んでるんですけども、まあ、その久喜市で開催される、レースが久喜マラソンっていうのがあるんですけども、まあ、これにね、私も出場しようかなと思っております。まあなんて言うんだろうな、こう久喜っていう町、僕すごいね住みやすくて、もう今住んで1年半ぐらいなんですけど、なんだろう、なんかこう本当に走りやすい、ランナーにとっては住みやすいのかな、で運動をする人には住みやすいのかな、うん、どの公園にも、なんていうの、タータンチップ、ウレタンチップっていうのかな、足に優しい素材の、ランニングコースがあったりして、めちゃくちゃね、なんかそういうところを回る、巡るのが楽しいなというような感じで、いつもね、楽しくランニングしてるわけなんですけど、まあ、そんな、久喜
で行われるマラソン大会がありますので、そこにね私も出場しようかなと思っております。はい、これが3月の20日です。目標は自己ベストを狙いながら行きたいなというところですね。まあ、例年なんか67分前後の、優勝タイムラインなので、まあ、自己ベスト狙いに行くんだったら、単独になりそうな気もするんですけど、まあ、なんか上位争いをこの、まあ、第2の地元久喜でできれば、楽しいかなと思って出場します。まあ、自己ベストワンチャンみたいな感じですかね。これがハーフですね。ハーフに関してはもうあと1本ですね。はい、でここから重要、トラックレース、はい、が、一応2月の26ですね、大阪マラソンの前日。僕行けるか分かんないんですけど、一応この日には丸尾カップ、行います。まあ、丸尾カップ、毎月開催させてもらってるんですけども、今回も丸尾カップ2月は26日開催させていただこうかなと思っております。で、結構ねこれ使いやすいなと思うのが、まあ、ちょっとねこう僕の方でもマラソンに絡めたような形で開催できないかなと思って、まあ、少しでもねなんかこう皆さんの役に立つような大会にしたいなというところで、今回ですね新種目で1万メートルを、設立させていただきました。はい、でこの1万メートルをぜひね皆さん東京マラソン走られる方に使ってもらいたいなと思いまして、東京マラソンが3月1周目にあるんですよ。でその前週に丸尾カップがあるんですよ。僕の基本的なそのレースへのこう持っていき方が、レースの3週前に30キロぐらい走ろうかなみたいな、でレースの2週前に20キロぐらい、ハーフのレースあったら出たいなってくらいで、レースの1週前に1万メートルの記録会、トラックのレースとかあったら出たいなぐらいの感じで、でレース当日迎えるみたいな感じで、僕はよくね走るんですけど、まあ、今回ねちょっと日程的にちょうどよくて、東京マラソンの1週前に丸尾カップが、開催できるわけなんですけど、まあ、ここでですねぜひ1万メートル、走っていただいて、まあ、東京マラソンに向けて、一つこう調整の一環で出てもらいたいなと思います。まあなんだろうな、こうしっかりね練習積んでる方、毎日ちゃんと継続して走ってる方はこの1万メートル全力で走っても東京マラソンに大きくねなんかこう疲労が出るとか調子が崩れるっていうことはないかなと思います。で逆にこうあんまり練習が継続できてない方とかでも、まあ、1万メートルを、まあ、マラソンペースぐらい、予定してるマラソンペースで走っていただくだけでも結構ね体調の確認とか調子の確認とか、まあ、調子の確認とかしやすいかなと思いますんで、そういった意味ではこの3月、東京マラソンに向けて、2月26日の丸尾カップの、まあ、1万メートル、ちょっとね種目の関係上人数を結構絞ってるわけなんですけど、ぜひお早めに申し込みしていただければなと思います。でこれがトラックレース1個目。でもう1個ですね、これもまたねちょっと告知しておきたいなというところなんですけど、はい、3月ですね、東京マラソンの翌週、久喜マラソンの前週には3月13日こちら愛知の方に大会開催しようかなと思っております。しようかなと思ってるというかしますというところでですね、ぜひ愛知周辺の皆さん、東京からでも沖縄からでも北海道からでもぜひご参加ください。メインがですね丸尾カップではないんですけども、シグナルというね短距離の記録会というか大会になるんですけども、まあ、そこに長距離種目として丸尾カップとこう合同で大会企画というところで、今回ですね、お誘いいただきまして愛知の方で大会開催させていただくことになりました。はい、でシグナルという大会がですね、同じくねランニング系の YouTuber として、短距離 YouTuber っていうのかな、原健チャンネルのけんちゃんさんという方がいらっしゃるんですけども、まあ、そちらの方が開催されてる、大会があるんですよ。それがシグナルという大会なんですけども、僕がね以前、11月かなに一度ゲストとして、お呼びいただきまして、出てきた大会があるんですけども、まあ、そちらの大会、長距離種目をもっとねこう強化したいというところで今回お誘いいただきました。まあ、やっぱりねこう短距離と長距離って同じ陸上競技なんですけど、それぞれのねやってる内容とか記録の仕方とかね全然違ってくるんですよ。僕もね全然短距離の流れとか分かんないし、で逆に多分ケンちゃんさんも長距離の種目のやり方とか分かんないというところで、今回ですね
合同で、しかも愛知というね活動拠点からまた遠いところでねやるということで、すごいね楽しみな大会になります。お誘いいただきましてありがとうございます。一応僕らマルオカップ、最近ね IC チップを導入したり、しておりますので、まあ、その辺で言うとしっかりしてるって言ったらね変な話になるんですけど、やっぱねこう1年2年と続けてきてるわけなんで、知識というか技術がこう蓄積しているわけですよ。なのでまあその辺をこうちょっと買っていただいてというか、マルオカップさんにちょっと長距離の記録会の計測とか運営をちょっとお願いしたいということで今回お誘いいただいております。日程が3月13日です。はい、日曜日で、場所が豊川市の陸上競技場というところですね。概要欄にですね申し込みリンクを入れておきます。なんとですね参加費がですね一般大人の方は2000円で、中高生かが1500円と、小学生が1000円というところで、まあとてもなんていうんだろうな、こう参加しやすいぐらいのエントリー料金になってるかなと思います。で、嬉しいのがですね、何種目出場しても料金変わらないので、まあ1日朝から夜まで楽しめるというところで、まあ2000円で1日何種目も出れると考えていただけるとすごいね、お得というか、あれかなと思います。なんで長距離で5000走りたいという方も50001本走ってプラスで 50m とか、あ、短距離の種目もあるんですよ、50とか100とか、その辺もねこう5000走って100も走ってで、エリミネーション走っていうのが今回あるみたいなんで、ちょっとねその辺詳しいのはですねこう、概要欄のそのリンクから見ていただきたいんですけども、そのエリミネーション走を走って100走ってで5000も走ってその後3000も走って最後1500も走ってってやってもお値段変わらずワンエントリー料の2000円ですね。なのでなんて言うんだろう、こう記録を狙いに行くのもいいと思います。 5000m で1本、16分ちょうどで走ってみたいとか、15分台走るために記録会ありがとうございます、記録会で、バッチリ1種目でエントリーして走りに行くっていうのもいいですし、まあ、例えば戦後3000、5000とそれぞれ1本ずつ走るってなると、トータルで1万メートル弱ぐらいになるんで、まあ、非常にそれもね使いやすいんじゃないかなと思います。練習の一環でなかなか自分一人とか、普段の練習環境ではやりづらいような練習も取り入れやすい、レースならではのそのモチベーションのアップとか、なんて言うんだろう、こう緊張感で走れちゃうっていうのあるじゃないですか。その辺を使っていただく、その辺でこう練習の一環で使っていただくっていうのもありかなと思います。はい、例えば 3000m1 本走る全力、これ全力で、その後に5000をマラソンペースとか、まあそうですね、マラソンペースぐらいがちょうどいいのかな、はい、で走っていただくと、そしたら僕で言うと30001本を8分50ぐらい走って、5000m を16分ちょうどぐらいで走ると、なんかちょうどよくこう練習としてもめちゃくちゃいい練習になるんですよ。30001本レペテーションプラス30001本、タイムトライアル全力走プラス、時間を置いて、ペース走やるっていうのがすごいねいい練習になるんで、まあ、その2種目出ても、一般で言うと2000円というところで、めちゃくちゃ練習にも使いやすいような感じになっております。というところでですね、今回出場するレースがそれぞれ、長く話してしまったんですけど、マラソンレースが3本と、ハーフが1本、トラックレースが2本というところで、あと決まっているところで言うと6レースあるので、まあ、それぞれね自分の、まあ、その時の最大限の力を発揮して走っていきたいなと思っておりますのでですね、まあ、そのなんて言うんだろう、僕の動画すごいね面白いことを言うってこともないですし、なんて言うんだろうな、めちゃくちゃ編集に凝ってるってわけでもないんですけども、なんかこう僕としてはこう毎日こう皆さんとコミュニケーション取れるような、一つの手段として YouTube 活動っていうのをやってますのでですね、気楽に見ていただいて、で気楽にこう応援していただく活動をこう見ていただくっていうようなところで使ってもらいたいなと思ってますんで、今後ともですねぜひ、まだまだ向こう10年20年と YouTuber やっていこうかなと。どうしようかな、僕60とかになってもさ、こうやってスマホの前でいらんに言うのですみたいな感じで言ってたら、ちょっとそれはそれで面白いけど、まあね生きてる限りは YouTube やっていこうかなと思ってるんでですね、
ぜひその辺は末永く応援していただければなと思います。というところで今日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。